炎をまとい中華鍋の中で踊るフカヒレ。ヒレの形をとどめる姿煮込みは上海料理のスペシャリテです。フカヒレの皮や金華ハムなどから取った白濁した白湯スープを使っています。干し貝柱のうまみが乗ったこのスープ、豆腐を花のように細工してシャンタンという澄んだスープがベースです。今回の京都地震は料理に合わせてうまみの乗った数々のスープを使い分ける煮込みの技と呼ばれるシェフが主人公です。創作中華一の船入りオーナーシェフの魏義行さんです。中国料理で言うとね、炒め料理、蒸し料理、煮込み、揚げるっていう役で、中国料理の中でやっぱり煮込みっていうと高級な料理なんですよ。難しい、すっごい難しい。柔らかさだったり味のメリハリ、薄いか濃いかそのものによって違うし、最初にお醤油を入れて煮込んでいくの、途中でお醤油を入れて煮込んで全然違いますよね。魏さんは卓越した調理技術で中国の最高級調理師資格を取得し、台湾総統にも料理を振る舞いました。そんな魏さんのスープ作りをご覧いただきましょう。フカヒレの姿煮込みにも使った白湯スープです。これしかもうない、みんなおねんなんですね。スープの材料は豚足、金華ハム、フカヒレの皮、親鶏、もみじと呼ばれる鶏の足、ネギや生姜、玉ねぎ、鶏ガラ、豚ガラを使います。他にも様々な材料が加えられますが、これ以上は企業秘密です。いろんなもんを入れて、で白湯にしていくわけです。煮込んでそこからもう煮込みって始まってるわけですよ。煮込んでそれで濃縮させて。ポイントは材料を鍋の中で崩さないこと。潰したらね、やっぱりうまみが全部、臭みになっていく。さらに魏さんのスープにはある特徴が。時間を巻き戻して具材を入れる前を見てみると、そう昆布だしです。魏さんのスープの真髄は中国伝統のスープと日本のだしとの融合にあります。誕生のきっかけはお客さんからのある一言でした。これにたどり着くまで最初の頃ね、お茶屋のおかみさんたちに予約いただいて来られて、食べてる時に「あかん」言われたんです。ダメや、あんたは中華街、横浜中華街でね、いろんなとこで通用してるかもわかんない、テレビに出てるかもわかんないけども、京都では通用しまへんで、もっと京都の料理勉強しなはれっていうことで和食勉強。ちょうどその時、知り合って間もなかった菊の井の村田さんがヒントをくれたのです。京都でやっぱり中国料理を始めたい、いろんな異業種の人たちとお付き合いがあって、その中で村田さんが「義お前考えろ」って「金華ハムそんな高いのにそんないっぱい使って大変やろ」っていうことで、昆布使ったら同じような出汁が出てくるぞと、うまみが出てくる、グルタミン酸だったりとかいろんなのが出てくるということで、昆布使ったら本当にやっぱり一味違うんやなって。魏さんのお店は森鴎外の短編小説「高瀬舟」の舞台となった京都木屋町の高瀬川一の船入りと呼ばれる船留めに面した町屋にあります。店名もそこから取りました。魏さんの実家は横浜中華街の料理店で、18歳から本格的な料理修行をスタートしました。一の船入りをオープンしたのは39歳の時、1997年です。周りに創作中華ってなかったですもん。うちが一番最初だったんです。町屋を使って創作中華っていうような料理を始めたのは。はい。
最初だから僕が始めた時は四川料理があって、上海料理、広東料理、北京料理、その中でこう一品ずつ違う味で、四川料理だったり広東料理出したりっていうふうにやってったけども、全て変わった僕の中で。もうこの20年間で本当に変わることばっかりですよね。今まで天狗だったのが中華街から来てちょっと有名だったから、やっぱり研究していく。でいろんな人と、料理人のいろんな人とお話ししていく中で、やっぱり自分の中で変わっていくわけですよ。魏さんは昆布だしを使うことに加えて、京都の野菜にも注目しました。魏さんが野菜を仕入れている塚地農園では、土の力を高めるために漢方などを土にまいています。無農薬でうまみが強い野菜は、京都はもちろん関東の料理人からも支持されています。今京都で中国料理やらせてもらって、やっぱり京都の野菜使いたくて、そこにのめり込んでいったのかな。これが欲しいっつったら、これをきちっと育ててくれる。でこのぐらいの味で欲しいとか、このぐらいの大きさで欲しいとか言うと、全て叶えてくれる。そういうところがすごいかな思いましたね。皆さん出会う料理人さんそれぞれ世界観を持ってらっしゃるので、長い付き合いになってくると、だんだんその方のお料理の世界観とかがつかめてくるっていうか、そしたら育ててる間に、これあの人喜ぶそうとか、あのシェフやったらこんなの作ってあげたら喜んで使ってくれそうかなっていう感じでお声かけさせてもらったら、こんなの使ってみたかったっていう風にだんだんなってきたんですよね。お皿の中に主役にはなれないです。添えのお野菜だったりするので主役にはなれないですけれども、一緒に共演させてもらえてるっていう喜びは生産者にとって、次も頑張ってあの人の喜ぶの作ってあげようとか、共演させてもらえるんやったらまたこんなんも作ってみようかなとかってチャレンジしようとも思いますし。京都で創作中華の道を切り開いてきた魏さん。今年自身の料理をもっと身近に味わってほしいと、新たな挑戦を始めました。創作中華一の船入り、2021年1月、本店の隣に一の船入りザ・ショップをオープンしました。中国茶や点心、さらにはルーローハンやパイコーハンなど、テイクアウトできる中国料理も人気です。僕が昔若い時に修行してた時の味を継承したいっていうのは、肉まん一つにしてもそうです。10歳ぐらいに食べてた肉まんを僕は作ってるわけですよ。昔の作り方でやってるその生地一つにしてもそう、ヤムチャもね、エビ蒸し餃子にしろ何にしろね、全部基本的なもんで、例えば外国行って食べに行ってもやっぱり自分のが美味しいなっていうのは感じたものをここで売ってる。そして先日、京都某所にあるプライベートレストランで新メニューのお披露目がありました。この日のスペシャルコースは上海ガニのラオチュウ漬けや、中国ではポピュラーな関豆腐、そして新メニューとは、普通のシューマイをもっと面白くするのにどうしたらいいだろうって考えて、一瞬のひらめきで僕やってしまうんですよ。シューマイと合わせたのはフレンチの食材トリュフです。イタリアンのシェフたちにトリュフシューマイ持って行って、こんなん作ったんだけどみたいな、からし酢醤油だったらちょっと違うよなとか、バルサミコかけてみようか、こうみんなでね食べてもらって、みんなに意見もらってできたのがトリュフシューマイなんですよ。本物を売りたいっていうのがなんか自分の中ですごいあって、肉まん、餃子、シューマイの専門店、あともう一つはラーメン屋さんですね。中国料理屋が作るラーメン屋さんをやりたい。でよく言われるんですよ、スタッフに。もうやめてください
あまりにも野望がすごい。でもやっぱり一歩ずつ近づけていくことが大事なんで、美味しいもの食べてほしいもの。創作中華一の船入りオーナーシェフ魏義行さん。京都で京都の人たちと京都の料理人として生きていく。魏さんの料理は京都でしか作れない中国料理として進化し続けるのです。